京の町に突如として現れたもう一人の坂本龍馬。英国の武器商人から大量の武器を倒幕派へと流すその動きは、ね、幕末の動乱にさらなる風雲を呼び寄せる。一方、ついに龍馬の前に姿を現した新選組局長近藤勇は、京を焼き尽くすという江戸遷都計画を密かに進めていた。近藤は龍馬の腕を見込んで計画への加担を要求する。その見返りは吉田東洋を暗殺したあの覆面の男の正体だが、龍馬は決意する。己のその手で覆面の素顔を暴き出すことを。Capítulo 8. El perro rabioso aúlla. Registros de Capitanías del Shinsengumi. Kondo Isami.おう。なんや、起きてはったん？カラスがギャーギャーうるさくってな。目が覚めちまった。まあ、ええわ。ご飯できてる？Eres todo un actorazo, pero ella no es tonta.近藤勇は覆面の男ではなかった。新選組の天然理心流の使い手は残り4人。沖田庄司。ああ、リオマちゃん、Ryoma-chan, Ryoma-chan, Ryoma-chan. Próximo candidato, el capitán que no te quita el ojo de encima. Hijikata, Okita, Inoue, o todo. Empecemos por Okita.Sobra decir que, bueno, también es mi ojito derecho, por así decirlo. ¡Ossoy de Hajime-chan! Okita, ¿nani ka yo ka? Chotto ee hanashi ga anne. Hajime-chan ni dake no totte uki ya.なんやその顔。まあええわ、後で土蔵に来てもらおうか。ここじゃまずいのか。二人っきりで話がしたいんや、わしとはじめちゃんとで。ほな。Sea lo que sea, te tiene un cariñoQue cualquiera diría que traspasa lo que es incluso la barrera del espacio y el tiempo. Ay, Ryoma-chan. O mejor dicho, Hajime-chan. En fin, a ver qué quiere. Oh. Oh. Oh, oh, oh.Se ha desbloqueado un nuevo candidato a recluta. Por favor, habla con el recepcionista de misiones de la tercera división para más detalles. ¡Ah! No paramos para sorpresas, está visto. Pero... bueno, centrémonos.
ese perrillo no indefenso te está aguardando para contarte un secretillo. ¿Qué será, será? Yo, matotta de, Hajime-chan. 俺に話ってのは相変わらず愛想がないの。まあええわ。ところではじめちゃん、戦国虎ノ城って名前知ってるか？戦国？いや知らねえな。戦国は京で指折りの呉服商や、伏見にごっつい豪邸構えとる。はじめちゃんも見たことくらいあるはずや。それで、その戦国の屋敷に勤王派の志士が行参かくまわれと、戦国は売られ勤王派に貢いどる危険人物っちゅうことや。それを取り締まるってことか。当たり前やろ、わしら新選組やで。なら、なんで俺だけに話すんだ。手柄の分け前減らしたないんや。せやから副長にも言うとらん。わしとはじめちゃんだけ。ほんで今晩二人で戦国の屋敷に踏み込む。あんた何を企んでいる？なあ？組む相手は俺でなくても構わねえはずだ。長倉でも東堂でも。はじめちゃんは天然理心流を追ってうちに入隊したんやろ？金目当ての男やないっちゅうこっちゃ。そしたら分け前で揉めることもあらへん。ええか、夜になったら戦国んちの前に集合や。ちゃんと準備してくるんやで、はじめちゃん。¿Qué proposición tan indecente?Pero una hecha desde el más absoluto cariño. ¿Qué va? Si es un perrillo para nada indefenso. En fin, abramos juntos las puertas del infierno mismo. Una escapada nocturna entre Hajime y Okita. ¡Oh, oh, oh! Va a ser una noche movidita. ¡Vaya que sí! ¡Ah! Rumbo a la residencia de Sengoku.Como ya he dicho, y para sorpresa de nadie, esta va a ser una noche bien movida. Aunque claro, con Okita de por medio, ¿alguien espera otra cosa? Bueno, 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 parece que ya estamos todos preparados para el espectáculo principal, ¿eh? ¡Hajime-san! ¡Cuchi! ¡Cuchi!屋敷の中の状況は？ねえ、勤王派の志士たちは酒飲んでどんちゃん騒ぎや。これから踏み込まれんのも知らんとアホな連中や。人数は？なもんどうでもええやろ。何歩追ってもわしらは押し込んで全員切りまくるだけや。新選組に入った甲斐があってね。はじめちゃんも遠慮せんと好きなだけ蹴りや。あんたが新選組にいるのはいくらでも人が切れるからってわけか。他に何があるっちゅうね。さあな。くぅ、もうたまらんようになってきた。そろそろ行くで。準備はええな。
Oh, pero mírale, mira esa carita. Si es que no puede esperar. Uf. Tiene mogollón de ganas de comenzar una masacre con su compi favorito. Ay, de verdad. ¿Qué vamos a hacer con este perrillo? Qué buen chico. Bueno, vamos allá. Hajime-chan. いつでも行ける。 よっしゃ! 行くで! 毎度おおきに! ご存知新選組やで! 今からぶっ殺しに行くで、お前ら! Vayamos por partes. Aunque claro, hasta dar con los Sengoku. Vaya, bueno, ya hemos despedazado al comité de bienvenida. No ha estado mal, debo decir. Pero lo mejor siempre se deja para el final. Y esa es una gran verdad, sin duda. ¿Un vendedor de kimonos? ¿Con semejante estilo pomposo? Pues sí, sin duda da el pego. En fin. ¿Cómo se entretiene? Si es que de verdad. En fin, no seamos menos nosotros. Shoot!
Bastante ridículo, la verdad, sí. Bueno, bueno, bueno. A ver qué tal se las da. Mucho ladrar y al final poco morder. Menudo juguetito se ha traído aquí el vendedor de kimonos. Vale. Las grandes mentes piensan igual, ¿eh, Ryoma? Verdaderamente maravilloso. ¿Quién necesita puntería cuando se basta con simple potencia? Maravilloso. Bueno, bueno, bueno. Creo que llegamos al plato principal. Espero que tengas hambre, Hajime-chan. Vaya pedazo de armario empotrado, en más de un sentido.
Leñi, vaya pedazo de armario empotrado. Chiquito no era precisamente. Jolín. お前が戦国虎の城だな。待ってくれ、切らんでくれや。丸腰の相手を切りはしねえ。だが、豚所まで来てもらう。観念してくれや。いらん小芝居はもうええで、戦国藩。なんや、遅いやないか、沖田藩。どういうことだ。さて、どういうことやと思う。戦国藩はな、今回の作戦の協力者やったっちゅうわけや。なんだと。そういうこっちゃ。わしはあんたらが今晩乗り込んでくるっちゅうことを知らされとったんや。せやから金の葉の連中かき集めて散々プラ酒飲ましといたんやで。おかげでだいぶ楽に切れてやろう。感謝しいや。はなっからそういうからくりだったってわけか。沖田、なぜ俺に黙ってた。さあな、新選組の皆さんはお仲間同士信用せんざかい。ほれ、例の芹沢かももそや。身内に粛清されたんやったやろ。噂じゃ気に入らん店に火つけるわ、町中で大砲ぶっ放すわ。えらい無茶する人やったらしいけどな。戦国藩、町の噂当てならんで。はぁ、それもせや、沖田藩が美少年や言うて騒いとったくらいやからな。あ、そしたらわしが美少年ちゃうゆんか。なんや、冗談やて。それより沖田藩、約束の件、幕府への口利き忘れんとたらまぜ。てめえはそんなもんのために金の獅子たちをはめたのか。ちょっとちゃうな、惜しいな。わしがはめたのは獅子たちだけどちゃうで。あんたもや、斎藤はじめ藩。何。なあ沖田藩、そろそろわしにも教えてくれてもええやろ。なんでわしは
こいつをここまでおびき出さなあかんかったんや。ベラベラよう喋るやつやな、ほんま。お、起きたはん。はあ？起きた。ええ加減だ。くりゃ！うわあ！くっ、な、なんでや！起きた。お前。聞いたことないか？カモを語るべからず。新選組の暗黙の掟や。せやからつい切ってもうた。さて、戦国藩の最後の質問、その答えはじめちゃんには教えたろうが、なんで戦国藩ははじめちゃんをここまでおびき出さなあかんかったか。戦国が俺をおびき出した理由、それはこういうことや。何の真似だ。お前のことは調べがついとるんや。土佐勤王党筆頭坂本龍馬ちゃん。いや、調べも何も入隊試験で一目見た時から全部知っとった。はじめちゃんは覆面の男を追って今日まで来たんやろ。なんであんたがそれを。わしがその覆面の男やからや。どうや、あの日のこと思い出したかいな。まさかお前が。吉田東洋、あいつを切った感触今でも覚えとるで。起きた。今度はもう邪魔は入らんで。どっちかが死ぬまで存分にやれるっちゅうこっちゃ。さあ、1年前からどんくらい強くなったか見せてくれや、はじめちゃん。いや、リョーマちゃんや。Capitán de la primera división del Shinsengumi, Okita Shoji. See?
Verdaderamente está loco. Pero entre nosotros, esa locura es algo tan maravillosa que supera barreras del tiempo y del espacio. とどめさせや。はじめちゃんの復讐の旅もこれでしまいや。なんで引っ込めるんや。あんたじゃない。おやっさんを殺したのはあんたじゃない。わしが覆面の男とちゃうんやんか。ああ、奴の剣が純粋な天然理心流だとすれば、あんたのはそこに我流の小立ち術を取り入れたものだ。そうじゃねえか。あんたの剣は覆面の男のものとは違った。だが起きた。なんで自分が覆面の男だなんて嘘。そりゃ本物のお前と戦うためや。どうやった、久しぶりに坂本龍馬として振った剣の味は。ほんまの名前隠して生きるいうことは、それまでの自分をなかったことにするいうことや。坂本龍馬としての人生を自分から進んで否定せなあかん。せやからはじめちゃんはわしと似たもん同士なんや。似た者同士。何でもあらへん。せやけどええもんやったやろ、坂本龍馬として戦っちゅうのは。ああ、そうだったかもしれねえな。感謝しや。だがあんたが覆面の男じゃねえなら、なんで俺の正体を知っていたんだ。はじめちゃんが近藤さんに会うたとき、わしもあそこにおったんや。近藤さんに会おう思ってな。それで全部盗み聞きしてたってわけか。いい趣味だな。心配せんで。はじめちゃんの正体は誰にも言わん。近藤さんもその腹積もりや。どないした。いや、あんたも近藤もそれに長倉も覆面の男じゃなかった。なら一体誰が。残るは土方、井上、東堂、そのうちの誰かってことか。なんでこんなところに。これはじめさんにって長岡さんから。
手紙？なんだと？はじめちゃん？バカだ。はじめさん？兄弟が死んだだと。天然理心流宗家であり、最も吉田東洋暗殺に近いはずの男、近藤勇は覆面の男ではなかった。残り4人にまで絞られた覆面の男の容疑者、そしてその中の一人である新選組最強の男沖田総司と、ついに真剣を交えることになる。死闘の果てに沖田が覆面の男ではないことを知る龍馬。そこへ一通の知らせが届く。竹地半平太が土佐で処刑されたという知らせが。Capítulo 9. Rencores arraigados. Sakamoto. Nagaoka.じゃあ竹地は？ああ、土佐の大殿山内陽動公の裁きで切腹に処されたらしい。岡田伊蔵を使った京での幕府要人たちの暗殺、その首謀者としてだ。あの伊蔵が土佐に連行された後、洗いざらい入っちまったらしい。自分が京で起こした暗殺は全て竹地半平太の指示によるものだとな。どこ行く気だ？土佐に帰るなんて言うつもりじゃねえだろうな。お前は脱藩の身だ。今土佐に行ったところで竹地と同じように処刑されるだけだ。そんなことは分かっている。だがとにかく落ち着くんだ。竹地のこの一件、俺は1年前東洋様の暗殺を仕組んだ黒幕がまた動き出したんじゃねえかと思ってる。え？長いこと江戸にいたわりに陽動公の動きが早すぎる。伊蔵の逮捕から拷問まで竹地を狙い撃ちだ。どうやら陽動公のそばにそれをそそのかしてる人間がいると見える。それがおやっさんを殺した黒幕だと？吉田東洋の一派を排除しようとする勢力なら間違いねえだろうな。そしてその読みが当たってるとしたら、次の標的はお前だ。案外そいつはお前が土佐に戻ってくるのを待ち構えているかもしれねえな。逆に言うと、その黒幕にとって一番厄介なことは、お前がこのまま京で覆面の男を探り当てることなんじゃねえか。あんたが言いたいのはそういうことか。結局今俺ができることは今日にしかないと。その前にまず頭を冷やすことだな。くそ。坂本、土佐には俺が行く。代わりに俺が竹地の死の裏に何があったのか調べてくる。あんたが？俺だってな、こんなとこで引いてられねえんだよ。東洋様の死、竹地の死、その裏に何があるのか、それを突き止めないことには俺の人生も止まったままだ。このままじゃ先に進めねえんだよ。あんたも俺も土佐に生まれ、土佐に裏切られ、翻弄された男ってわけかな。ああ、とにかくお前は今日にいろ。竹地が死んだばかりで生きり立つのはわかる。だが今は動く時じゃない。
今日は新選組にも顔出さずにおとなしくしてろ。分かった。土佐で何かをつかめたらすぐに知らせてくれ。大事な人やったんやね、その竹地さんって人。せやけどなあ、いくらなんでも飲みすぎやって。俺に構うな。あんまり無理せんといて。Ahogar las penas con más y más alcohol. Está visto que las tragedias te persiguen, Sakamoto Ryoma. Pero también es cierto eso de que incluso con la noche más oscura, al final, todo se acaba esclareciendo. いい飲みっぷりとは言えまへん。そないな飲み方したらお酒が泣きますえ。今宵はもう少し静かな場所で飲みたいんやないんですか。うちお店知ってますけど、蔵町にある松の井という小さなお店どす。うちそこでお待ちしてます。待て、お前何者だ。お店に来てくれはったら教えてあげます。ほな。Eso y que ha aparecido de la nada. Ambas cosas, o sea, inquietante y misterioso. Pero si quieres respuestas, ya sabes lo que toca. Ahogar las penas. Si no es un lado, al siguiente. ようこそ、お越しやす。
今日は貸し切りどす。ゆっくりしていっておくれやす。Esto apunta maneras. お、やってますね。お前は桂小五郎。どうも、お久しぶり。その節はお世話になりました。まだちゃんとお礼言ってなかったですよね。池田屋のことか。サイの風呂屋を紹介してもらった借りを返したってだけだ。これで貸し借りなしだ。ああ、そういえばそうでしたね。そっか。人に恩は売っておくもんですね。それよりお前、なんでここに？ああ、実はここ俺の店でして。じゃあお前も。改めまして、生松と申します。今後ともごひいきに。一応ね、俺なりにあん時のお礼がしたくてご足労願ったってわけです。武市半平太のことを聞いてます。そうか。池田屋の時はちゃんとお話できませんでしたが、私は以前から武市さんに万が一のことがあった場合はあなたのことを頼むと言われてました。兄弟に。ええ、あなたが新選組に入ったすぐ後です。武市さんはずっとあなたを土佐に連れて帰ろうとしていた。だがあなたは新選組に入ってしまった。しかもあの頃、武市さんは新選組に命を狙われる立場にあった。近づきたくても近づけない。相当悩んだんでしょう。武市さんは私が剣の立つ男を探していることを知っていた。だからあなたのことを頼んできたんだと思います。今日で金の葉を束ねていたあの人が地べたに頭までつけてね。決別したとはいえずっとあなたのことを気にかけていた。斉藤さん、あなたこれからどうするつもりですか？さあな。あなたが新選組にいる理由は承知している。それはそれとして、前にも言ったけど、同志として俺のとこに来ませんか？長州。武市さんはまだまだやらなきゃいけないことをたくさん残していった。それを継ぐのはあんたが一番だと思うんだ。私と一緒にこの国を変えてみませんか？しそうになったな。龍馬さん。悪いが今はそんな気分にはなれねえ。龍馬さん。捨て鉢になったって何にもなりゃしないよ。龍馬さん。志の低い連中だね、どうも。ああ、ちょっと君たち。くらえ、幕府の犬め。
Un dragón entra en escena. なんだてめえは。それにその髪の色。さては貴様、異敵の子だな。よっちゃん。なんでまた俺。何すんだてめえ。わしは今日大変な一日でのすこぶる機嫌が悪いんや。ああ運がなかったのお前ら。はっ生きがりよってやっちまえ。機嫌が悪いからってまさか。おお、かわいいやっちゃの。よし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 。あ。わしに噛みつくとはの。気に入ったで。今日からお前は薩摩藩預かりや。何や、長州の青二歳がおるやんけ。それにあんたもか。縁があるの。お前は西郷さん。ったく。随分な言われようですね。どないして、にっかき薩摩の大将首がおるんやで。かかってこんのかい。いや、正直あまりあんたのことでどうこう言うつもりはないんですよ。寝技使ってるのはお互い様なんでね。ただ俺も一応長州の代表みたいなことになってるからね。あんたを目の前にして刀を抜かないわけにはいかないんだ。悪いね。いいで。わしも薩摩しょうとるんや。わしとあんたの喧嘩でこの件切りつけようやないか。わざわざ前に入ったったんや。切ってみろや。それじゃあお言葉に甘えて。すんじゃ悪い。てめえらの都合だけで勝手に喧嘩始めんな。気に入らねえ。なに、今日はあんたがイラついとるんかい。せやけどあんたに指図されるいわれはないで。あいにく俺も引き下がれないんですよ、立場上ね。そうか。だったら殴り合いで蹴りつける。え、斉藤さん、あんた何言って。ついでに俺も混ぜてもらうぜ。今はとことん暴れて気分なんだ。何や、要はあんたがうさばらししたいだけかい。ええで、突き落とる。風呂屋ん時の蹴りがついてへんしな。やれやれ、あんたたちの流儀にはついていけないんだけどね。まあいいよ、やるからには徹底的にいきましょう。思ったよりノリがいいやんか。見直したで。
覚悟はいいな。Esto va a ser la hostia. Saigo Kichinosuke y Kachura Kogoro. Vamos allá. A repartir hostias. A ver quién los tiene mejor puestos. Esto no me lo pierdo por nada del mundo. Hay que joderse. Vaya tres borrachuzos. A cada cual más increíble, la verdad. もらうぜ。嫌とは言わせねえ。ああ、はい、喜んで。こいつ、絡み酒やったんか。Emborracharse en buena compañía。¿Qué, Gloria? ¿Cómo le sabes? Hajime。Vamos allá. A darse unos buenos, buenos bebercios. Satsuma y Choshu no quieren tener un equipo. Aunque hay que reconocer que, hostias, ha sido una pelea. Joder. En fin, que no hemos salido muy, muy, muy.Muy bien, la verdad. それにしても、西郷さんもこの人と知り合いだったんですね。たまたま風呂屋で会うての。風呂屋？それってまさか。ゼア、サイの風呂屋や。縁はきなりですね。サイゴさん、犬好きなんですね。なんや、悪いんか。いや、いいと思いますよ。ちょっと雰囲気と違って。さっきは犬まで締めちゃうのかと思ったけど。なんやと悪い。わしが犬に手出すわけあらへんやろ。それは失礼しました。Coincido, aquí el Rubiales tiene estilo. Hay pocas personas con semejante estilo. Y alguien con su estilo nunca le haría daño a una criaturita indefensa. 狩りに連れて行くとな、
的確に獲物を追い詰めよる。そこらの人間よりよっぽど有能や。かわいいしな。かりね。Joder, de verdad. ¿Qué tres? Perdón, ¿qué tres y medio? Bueno, caballeros. Hemos llegado a nuestro destino. Hora de beber como si no hubiera un mañana. Omaera.この店で飲むぞ。ここか。まあええわ。それじゃあさっさと飲んで早いとこお開きにしましょうかね。そうやね。店にある酒全部持ってこい。おいおい、どんだけ飲むつもりなんや。誰が一番酒に強いのか今から勝負するぞ。斉藤さん、それ本気で言ってるのかな。いいやないか。さっきの喧嘩の借りここで返させてもらうて。しょうがないな、付き合いますよ。あかん、もう無理や。こいつどんだけザルやねん。なんか頭がクラクラしてきた。この店の酒全部飲み干してしもうたな。じゃあそろそろ閉めましょうかね。すみません、お勘定。おごってもらってすまないな。いいんですよ、これくらい安いもんです。今日のところはここでおとなしく帰ったるわ。けど次会うた時は覚悟しとけ。まあそれはお互い様ってことで。おい、まだ終わっちゃいねえぞ。はあ、何やて。もう一軒行くぞ、ついてこい。La noche es joven. Eso quiero creer. Sí, con tal de no pensar y tampoco sentir. Ikude. Mada no mitaran no ka. Doi dake nomasare no ka. Sadano omae. To. O.おっとおっとおっと。 Todo sitio es bueno si sirve para pimplar, ¿no? Ahogar las penas. Otra vez.お前らこの店で飲むぞ。もうどこでもええわ。はよこの男酔いつぶさして終わらせるで。こないなガキとつるんでるところ犯人でも知られたらわしの面目丸つぶれやからな。こっちも困るんだよね。うちの班全員薩摩を目の敵にしてるんだね。ごちゃごちゃうるせえぞ、入るぞ。おい、酒だ。まだ飲むんかい。はあ、何やってんだろう俺。お前らこれだけ一緒に飲んで騒いでもまだ薩摩だ長州だのと言うつもりか。当たり前でしょ斉藤さん。あんた俺たち長州が薩摩にどんな目に遭わされたのか分かってないでしょ。ケツの穴の小さいガキやで。こんなんが頭や言うんやから長州もたかが知れとるわ。
なんだと？まだわからねえのか。そんな細けえことにこだわっていつまで殺し合うつもりだ。そこで流れた血がどれだけ報われたって言うんだ。細かいことか。それを言うならあんたらって結構細かいことにこだわってると思うけど。あいつにも同じことを言われたよ。それよりもおやっさんの意思を告げってな。うん？あいつの言う通りだってことは分かっちゃいたんだ。でも俺は兄弟みたいにできちゃいねえ。目の前の忘れりゃいいことを忘れられなかった。その挙句がこのざまだ。俺が何よりも大切なものを守れなかった。兄弟、土佐の武市半平太のことだ。兄弟分なんだよ彼らは。武市半平太の兄弟分？そしたらまさか。言っちゃっていいのかな。土佐勤王党の筆頭坂本龍馬、それがこの人の本当の名前だ。坂本龍馬。こいつが？この男が坂本龍馬だ。どういうこっちゃ。ねえあんた、人を勝手に連れ回して愚痴り倒した挙句。勝手にねえよった。坂本龍馬が。ほんと勝手な人だね。Ha sido una buena fiesta. Buena fiesta y buena compañía. ここは。お龍。やっと起きた。いつの間に寝て。いや、どうやってここに。だから言うたやないの、飲みすぎやって。すまん。武市さんのこと聞いて。ごめん、嫌やったら。兄弟みたいなもんだった。ガキの頃からずっと一緒に育ってバカやって。半平太には何やってもかなわなかった。いつまでたっても俺は兄貴と呼んでついて回ってた。俺の憧れだったんだあいつは。なのに最後の最後で喧嘩別れしちまった。あれが最後になるなんて思ってもみなかった。畜生、なんで俺はあの時。時には人に話した方がええよ。一人で抱え込むよりは楽になるやろ。そうらしいな。
じめさん、お酒くさいよ。今日は意識が飛ぶまで飲んじまった。そういえば、うん、俺どうやってここに。店で飲んだところまでしか覚えてね。飲み友達のお二人さんがここまで担いできてくれたんね。飲み友達、桂と西郷か。散々愚痴ってたで。もうこいつに酒飲ますなって言われてもうた。でもな、その後こうも言うてた。うん？細かいことは全部水に流してやるって。二人ともすっきりした顔してたえ。酔った勢いでなんかええ話でもしたん？いや、覚えてねえ。Una noche maravillosa. Vaya que sí. Y en muy buena compañía. Hajime-san. お寮。なんだ、朝から騒々しいやつだな。その格好。立ち止まるのはもうやめだ。俺にはまだやるべきことがある。そうか。足寒いだろ。風邪ひくなよ。晩飯と風呂頼んだぜ。うん、行ってらっしゃい。No sé cómo lo hace, pero todo el mundo está contigo. De una forma u otra, nadie te quita los ojos de encima. Ryoma.